小読みよ小読み。どうもです、つくもやよ。ほなまあざっくり今日の小読み言うていこか。天一天上の機関やね。方位を司る神さんが天上に登っとる境に全方位が基地。代わりに降りてくる神さんは綺麗好きや境にお掃除しとったらええことあるとも言われとるよ。同様、土を司る独身いう神さんが支配する機関やて言われとるよ。土を動かす、土を犯すことは今日やて言われとるよ。六曜は友引き、友を引くから教授は避ける。朝夕は吉、お昼間は今日。今日の干支は日の戸羊。日の戸が影の日、羊が影の土やさかいに音陽五行の流れは物が燃えて土となるいうことで、創生、物事が順調に進む言うけや。まあこんな感じやけんども、ざっくり暦の注釈見てどう過ごすかはあんたさん次第や。ゆるゆるとえひになるとええね。ほなまたね。